タイムを準備して、失礼しますよ。何やお前は。なんだお前は。毎回なぜかこういう
勝つ可能性が高いので、たこのパターンか。なんなんだろうなこれ。
操作ミスかな俺の。全員夢打っちゃった。
ダメだ。何これ。最初からでーす。
yakına çok güzel.
けようとした方が塞ぐんじゃないよ。
ばい、これはやばい。このやっぱり
したけど、あ、これ外してない。そして紫は美味しい。違う。このまま出さないか。殺傷。君はどうか。ダメだ。やめよう。す必要はないんだが、それはそれとしてすごく敵が面倒なんで。あ、やったー。マルコ無理しません。あれだっけ？すいません。
な時にスタミナなめたっけ頼んでたのが届くとかマジかよ。ひどい。嘘だろ。はあ、やってんねえ。悲しいな。だったまあ忘れてた俺に非があるのもわかるけども、勘弁してよ。入んなくていいんだよ。そしてあかんわ、混乱しとる。ドンガッチ君は相手したくない。あっち行って。はい、ありがとうね。いや、こいつ倒すんだったらあれだ。そっかな。ここでどんだけこれが速いかが分かるっていうね。なんだお前は、なんだお前は、ちょっと何言ってんの。悪いことはやめなさいよね。紳士協定というものがあるんですよ。守れないとね、ちゃんとしたどっちだよ、ちゃんとした大人にはなれないんだよ。したら今度は船の方からこっちから行く。くれたら嬉しいんだけどな。お薬欲しい。お薬が欲しい。お薬が薬の時間だ。
ドンガッチャだよ。強化もこいつが出さなかったら本格的にまずい。まずいぞ。なんでサムラつけが鬼武者のやつあれ溜まってんのに必要な方がたまらないんだ。失敗するので歩いていきます。これそうこういうなる。痛い痛いって痛い。こいつをほらこれじゃなんでここしないんだ。それもなし。降りましたね。さあ問題だ。こっからだぞ問題は。マジでどうしよう。どうすっかな。大事故だぞ。
必要。ああ、これもいい。ダメだ。あかんかも。なんで出ないんだろう。やばいんだって。嘘ー、やったー。つらい。虫忘れてるし。ああ、やった。おい、ガール第2戦がえらい目に遭うぞ、これ。
相馬之助とかいうわけわからん存在が生まれる。クルーズボートの客っていうなぜ
してまたこいつ。なんだそれ。
パ
とうまくいったな。咳が出る。また君か。惜しい。なんだそれは。
たマーセがいるんだ。顔がね。それ当たっちゃうか。ちょっとあれだったな、近すぎたね。セクシーなのが全部ガードしろって。やったね調子はすっといいんですね、こいつ。まずいな。はい。
だぞ。ああ、いきなり踏んだわ。びっくりしちゃうね。なんか踏んで進んでない？
少しだ。もう少し。ここからが本番なんだよな。まずは信長だ。さあ、うまく倒せるかな。いきなりストレート。まだまだだ
かなかひどいところあったからな。インゲーム1時間32分。とりあえず今回のはこれでおしまい。もう少し練習して、まずは鉄球持ってるやつをなんとかすんのと、その他もろもろおかしなところを直していくっていうのをしていきたいと思います。はい。とりあえず今回の配信はこれで終わりにします。よければ、フォロー等々よろしくお願いします。それではまた。落ち武者。一応セーブしとこう。お疲れ様です。